朝の匂い、遠くの車の音、朝日が目に溶けてゆく。きっとそれは優しいはずなのに、悲しくて涙が出る。時間が経つごとに増えていく人の流れと、時間が経ってもその場から一歩も動けない自分。比べるには思い知るには十分すぎた。汚い感情がくるくる体の中を巡る。全てが嫌になった。こんなことになってしまった自分も周りも。そんな状態でまだ君は明日に希望を抱けって言うのかい。